東芝生活家電大実験。ティッシュとエアコン、1枚も飛んでないでも涼しい。これが風感冷房キャンペーン中。東芝ライフスタイル。東芝生活家電大実験。ティッシュ一面大実験。まずは普通の冷強っ。房でしょ。ここまで届くの。ではいよいよ無風感冷房です。なんで1枚も飛んでないでも涼しい。風を感じず涼しさだけを届ける無風感冷房。夏は無風感だね。キャンペーン中。東芝ライフスタイル。じゃあ皆さん改めてご紹介します。それまして高橋さんです。お願いします。さっきのご紹介でリンクしますね。はい、行きます。青とはい、よーいスタート。どうぞ。じゃあエアコン切れたら本番いきますね。この箱開け。ティッシュとエアコン。反町さんのそのティッシュを並べる姿がなかなか珍しい。僕も初めてです。はい、すぐ並べます。すごい。上を感じない冷房です。いやいやいや、さすがに飛ぶでしょ。さてどうでしょうか。さあ、それでは反町さん、実験開始です。次はいよいよ無風感冷房。はい、ガット。一回戻します。ティッシュ回収。ティッシュ戻してください。風が無風感冷房の風がやって1万なんで1万も飛んでないなんで1枚も飛んでない風を感じるように風がそうですね、そうですね。1枚も飛んでない。風感じないけど涼しいぞ。いい感じですか。はい。ありがとうございます。さらにそれをカメラに向かってももらってもいいですか。用意スタート。でも涼しい。用意スタートです。この辺が近いです。でこの時に夏は無風感だ。はい、ガット。じゃあ、はい、大丈夫です。ありがとうございます。すみません。じゃあ、CM 撮影は以上で。アンバサダー、になってから3年を迎えたんですけども、なんかこの世界観に慣れてきた感があって、またこの東芝の、家電、を使ったこの実体験でこの生のリアクションをそのまま監督が、コマーシャルにするというすごく自然でやりやすかった
ですね。芝居じゃなくて本当の生の感じを一つのコマーシャルにできたらすごくいいメッセージになるんじゃないかなと思いました。風が来ないという、ティッシュが一枚も飛ばないという、これまた素晴らしい本当に実体験をさせていただいたので、僕もね普段東芝さんのエアコンを使わせていただいてるんですけども、風って意外とちょっと邪魔する時ってあるじゃないですか。それが本当に来ないので本当に使いやすいというか、本当に嫌にならないっていうか、長く使えるなって思ってます。やっぱり無風管空調です。涼しいのに風を感じなくて快適っていう、この本当にキーワードがまさしく本当にその通りなので、これがやっぱり僕はすごく特に気に入ってます。こうやって見た時に髪がパラパラってなったりとかする時ってあるじゃないですか。それが全くなかったりとか、日常にも馴染みやすいというか、意外と僕は何でもつけちゃうタイプなんですけども、娘とかは意外と止めたがったりとかするんですね。ルールというか、気づいた人がつけて、つけた人が優先的な順位を、権利をいただけるという、そんな感じでやってます。設定温度はね、やっぱりあんまり熱すぎず冷たすぎず、ちょうどいい25、6というのが僕は好きです。これ難しいですね。やっぱり年々暑くなってますからね。外にいるっていうことがだんだんできなくなってきちゃってんじゃないかなとかって思ってて、自分たちがやっぱりね、子供の時ってやっぱ30度そこそこだったと思うんですけども、今もう本当にだんだん年々暑くなってきちゃってるから、もちろんその水分をねたくさん取ったりとか運動したりとかっていうのは大切なんですけども、取りすぎてもまたなんかむくんだりとかするじゃないですか。自分にとって何が快適かっていうことって自分にしか分かんないと思うので、その辺は探りながらやっていきたいなと思ってますけど。家で過ごす時はやっぱり東芝さんの家電と空調とか冷蔵庫とか、あと、炊飯器とか使わせてもらってるんですけども、スタイリッシュな中にちょっとしたの存在感っていうのがすごく気に入ってるので、使ってていい感じに使えてるなとは思っております。夏ならではのルーティンはどうでしょう。ちょっとやっぱり暑いので早めに起きて動きながら早めの行動がいいんじゃないでしょうか。意外とでも夏って冬より短いですよね。冬はどっちかって長いなっていう印象あるんですけども、夏ってどうだろう。本当に暑いのって1ヶ月半ぐらいだったりとかするのかな。多分ピークで暑いのはね。家で過ごす時間っていうものも、この暑い、もちろんエアコンかけたりもいいんですけども、ちょっと汗流しながら過ごすのもいいし、でも寝るときは俺はどっちかって言ったらちょっと冷たい方が好きなので、そんな感じで交互に楽しみたいなと思います。自分が子供の時っていまだに覚えてるんですけども、
エアコンがなかった時代で部活から帰ってきて暑くて扇風機の前にわーって陣取ってでちょっと氷かなんかを口にしながら暑いなって感じで日々暮らしてたんですけども、ある日突然我が家にエアコンが来た時のその快適さっていうのがなんじゃこれっていう、それはなんだろうね、思い出しますね。いまだにエアコンを初めて使った時の快適さっていうか、夏ってやっぱりなんだろうな、ちょっと特別な季節でもあるじゃないですか。なんか食べ物だったりとかちょっとセミの音だったりとか、そういうなんか季節をねより感じられるというか、あとその夏がちょっと終わるのもなんかわかんないけど寂しくなるっていうのもねありません？なんか、夏もう終わっちゃうんだっていう、夏嫌いっていう人意外と少ないですよね。温度的には確実に上がってますよね、まずね。それに人間が本当に体を壊さずに個人個人で体調管理も含めて見ていかなきゃいけないのかなとかって思いますし、暑い時にやっぱかき氷とか食べるの、エアコンの前でかき氷とか食べるのっていうのもまたいいですよね。変わったことっていうのはちょっとどうだろう、ちょっと温度が違うのかなとか。ただねやっぱりなんかほらちょっと山行ったりとかさ、ちょっと暑くなるとやっぱりゴルフもちょっと山梨の方でちょっと涼しいところ行ったりとか、ボート乗って釣りしてて暑くなったら飛び込んだりとか、そんな感じでやってるので個人個人のその夏を楽しんでほしいなと思いますけど。